ということでイラストが完成したので、ある程度ね事前に結合はしてしまってはいるんですけれども、ここからねライブ 2D で動かすためにパーツごとにねレイヤーをね統合してしまいます。一回別名で保存して、はい、後ろ髪羽みたいなのをねここにちゃんと名前をつけてライブ 2D で動かしやすいようにします。で、横髪も全部ね統合してしまいます。で、なるべくなら一つ一つグループを作ってください。そっちの方が後から動かしやすくなるのでよし、統合し終わりました。事前にねある程度レイヤー整理してたのでとても楽でした。で、実はね花もね一本一本動かそうと思ってるので別々にレイヤー分けてあります。そしたら最後ねこの背景は使わないので消して、これをねライブ 2D に読み込みたいと思います。はい、ということでライブ 2D の画面を出しました。ここにね先ほど描いたイラストの PSD ファイルをぶち込みます。そうするとね、はい、こんな感じでイラストが表示されました。そしたらねこれを実際にライブ 2D で動かしていくわけですけれども、まずは全体を選択してコントロール A を押すとね全てのパーツを選択できるんですけど、ここでメッシュの自動生成というのをします。こんな感じで、ちょっと待って、メッシュの自動生成がですねちょっとクセモノで、たまにねこんな感じで今足が消えちゃったんですけど、たまにそうやってねメッシュがうまく生成されなくて消えちゃう時があるので、もしねパーツが消えちゃったらそれだけ後からねメッシュを手動で追加するので、消えなかったところだけを選択してメッシュの自動生成をしてください。はい、これでこんな感じでねライブ 2D のねイラストにメッシュが入りました。これをこんな感じで動かすことによってライブ 2D っていうのはイラストをね立体的に表現しています。疑似的にね。はいはいはい、ということでまずは断メガネを外して、まずはこれねクリッピングが全て外れてしまっているので、クリッピングはどうするかっていうと、ここのクリッピングの欄に白目のねアートメッシュの名前を入れることによってクリッピングができるので、ちょっとそれでクリッピングをしていきたいと思います。顔の影とかも全部クリッピングしてしまいましょう。そしたらまずは瞬きをね簡易的に作ってしまいましょう。今回はねウインクとかはしないので、本当はね左目の開閉右目の開閉って別々に作るんですけど、今回はね一つのパラメータで作ってしまいたいと思います。まずはコントロール E を押してメッシュ編集モードというのにして、先ほどねメッシュを自動的に作ったと思うんですけど、一部のメッシュはね手動で作り直します。こんな感じで境目にね沿うようにメッシュを再生成していきます。でね互い違いになるように作っていきます。これだけだとねここの境目が切れちゃうので、周りにももう一周作っていきます。 OK。 はい、これでまつげのメッシュができました。そしたらここに変形パスツールというので、よいしょ、こんな感じでねガイドを仕込みます。そしてこれ1の時に目が開いてるんですけど、目をねこんな感じで閉じたいと思います。で、目を閉じる時に気をつけてほしいのが、この目のね長さをそのまま閉じる人がこんな感じでたまにいるんですけど、そうするとねまつげが長すぎてしまうので、目を閉じる時は少し長さを縮めた方が自然になります。で、このままだとねちょっとメッシュが歪んでるので綺麗にします。こんなもんかな。ちょっと一旦別のこの白目とかのレイヤー消して確かめてみましょう。もうちょっと下の方がいいですね。こんなもんかな。こんなもんですね。そしたら横のまつげもこんな感じで移動させてうまく隠れるようにします。これね横のまつげをわざわざ分けたのはこんな感じでね変形がしやすいようにするためです。下まつげもで、白目はですねこんな感じで一旦ギューッと狭めてから端を選択して、こんな感じでまつげに沿わせてあげるといい感じに変形できます。で、ハイライトはこんな感じで常に見えるように移動させます。こんなもんですかね。こんなもんかな。そしたら次笑顔も作りましょうね。今度は笑顔のパラメーターに点を打って形を整えていきます。こんなもんですね。で、今回は目をね儚く切ない顔にしたいのでちょっと垂れ目がちにしましょう。こんなもんですね。これで瞳が動くようになりました。こっちのね目も同じようにやっていきます。ちょっと横髪を
してこれ今回はそんなに目動かないからメッシュ作り直さなくてもいいかな。ちょっと一回メッシュ作り直さずにやってみよう。いけそうだな。ちょっと今回こっちの目はメッシュ作り直さずにやってみましょう。もっとね、例えばすごいこう目が大きいタイプのね少女漫画みたいな目だとさっきみたいにしっかりメッシュ作り込まないとうまくいかなかったりするんですけど、今回はそうでもないので、元がね平行気味のまつげなのでうまくいきそうですね。ちょっとね顔を傾けてるので普通のモデリングよりは難しいんですけれどね、左右対称にうまくなるように調節します。こんな感じですかね。瞬きするようになりました。こんなんかな。よし、閉じ目と笑顔目両方できました。でね、普通はここから眉毛の角度とかつけたり口をつけたり鼻の角度つけたりいろいろするんですけど、今回はね全て止めたままでやるので割愛します。いつかねちゃんと VTuber 用のねライブ 2D のメイキングとかも作るので、またその時にねしっかり説明したいなと思います。今日はねこのまま髪とかイヤリングとかの揺れに入っていきたいと思います。ではまずは前髪と前髪の影を選択してデフォーマーというのを作ります。 OK。これでね髪の毛を揺らしていきたいと思います。物理演算とかでのね髪の毛の揺れを作るときはいろんな方法があると思うんですけど、私はね基本的に、デフォーマーで作っていきます。では前髪のねフォルダをパラメータのフォルダを作って、ここに前髪のパラメータを作っていきます。今ちょっと見えてないですけど、新規パラメータ作成で名前は前髪1で ID は私は基本 VTuber 用のイラストを作るときはパラメータもいじるんですけど、今回はね動画で使うだけなのでパラメータはID はいじりません。で範囲は最小がマイナス10最大が10にします。でこれで OK を押して前髪のパラメータを作りました。でこれでちょっとね前髪を揺らしていくんですけど、揺らし方がちょっとね多段揺らしをしたいので、まずこのね下2段を選択してこんな感じで下がね下の部分だけ少し揺れるように調節します。こんなもんかな。こんな感じですね。これを、1段階目とします。次にこのね前髪の曲面をさらにこれの親になるようにデフォーマーを作成するとちょっと大きめのねデフォーマーが作成されるので、よいしょ。ただそれだけだと多分大丈夫かな。やっぱりちょっとねはみ出してしまうので、はみ出したところはコントロールを押しながら移動することで中のねデフォーマーをいじらずに大きさが変えられるので、これではみ出さないように中のデフォーマーがはみ出さないように大きさを設定したら、次に2段目のパラメータを作ります。前髪に同じく最小マイナス10最大を10にして、で次2段目の揺れをつけます。さっきと違って2段選択して、よいしょ3段か3段選択してこんな感じで揺れをつけていきます。こんな感じかな。はい、こんな感じで前髪の2段目の揺れができました。でこれねここのボタンを押すと2つのパラメータを同時に移動できるんですけど、これを便宜的に動かしてみるとこんな感じでぬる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 前髪が動くようになりました。どうですかどうですかどうですか。でちょっとね待ってね、前髪12って作ったんですけど、ちょっと前髪0も作りましょう。というのもここのねこうちょっと動かしたくなっちゃったので、このね毛先を動かしたくなっちゃったので、よし、これはまず前髪2と前髪2の影を選択して、さっきと同じようにデフォーマーを作って、次は前髪の2の1としておきましょうか。2の1という揺れを作って、こんな感じで揺れを作っていきます。でだいぶはみ出してるので、これねこの表示っていうところの親デフォーマーからはみ出した頂点をハイライトっていうところにチェックを入れると、はみ出したところがすごく分かりやすくなるので、これでねうまくはみ出しがないように大きさを調整します。よいしょ。でね気をつけてほしいのが、このデフォーマーがねこんな感じでひっくり返っちゃうとなんかねバグの原因になるらしいので、今回はね映像だから別にいいんだけど、なんかゲームのねライブ 2D とか作りたい人はこんな感じでねひっくり返らないようにうまく調節してあげた方がいいみたいです。よいしょ。でこのね前髪2の1のパラメータをつけたこれを先ほどの前髪の2のデフォーマーに入れます。そうするとどうなるかっていうと、まず一番最初の大まかな揺れがあります。ここはこの跳ねた部分も大元の部分も一緒に動きます。そしてここだけここだけここだけこ
個だけみたいな感じでこううまくね枝分かれしていくような揺れをね作ることができるので、中に入れ込んでしまいました。この2回目に作った外羽の揺れを。これでねうまくこんな感じでこう入れ子工場にデフォーマーをしていくことによって、こうぬるぬるした着物の髪の毛の揺れをねいつも作っています。じゃあ横髪の揺れも作っていきましょう。横髪の揺れね、結構スキニングっていう機能を使う方もいらっしゃると思うんですけど、私はね全てデフォーマーでやってしまっています。横髪はねだいたい3個から4個ねパラメータをつけるといい感じに見えます。こんな感じかな。3段目を作るかどうかちょっと迷うけど、一応つけましょうか。今みたいにね、コントロールを押さないとね、こんな感じで大変なことになっちゃうので、ちゃんとコントロールを押したまま大きさを変えてはみ出しをなくしてください。そんな感じでね、すごくねデフォーマーが大きくなっちゃうので、すごい管理が大変なんですけど、まあその辺はうまく。もっとねライブVTuber さんのライブ 2D を作るときは本当にね、特にロングヘアの人とか6段ぐらいパラメータ作ったりするので、そうするとねデフォーマーがめちゃめちゃ大きくなっちゃうので、そういう時はちょっとねうまいこと節約してあんまり大きくならないようにいつもしてます。ちょっとそのやり方は後で説明しますね。はい、こんな感じで髪が綺麗に動くようになりました。横髪もちょっとゼロが欲しいな。そしたらこちらのね横髪でその節約方法とやらをお伝えしたいと思います。よいしょ。まず普通に横髪の位置をつけるじゃろ。でこのね上からデフォーマーを作るんじゃなくて、今作ったデフォーマーをコピーして、そしてパラメータを消します。コピーした方のねパラメータを消して何もない状態にして、で先ほどのねコピーする前のやつをコピーしたのの中に入れて、トーンをちょっとだけ拡大します。これでね普通に作るよりも大きさが大きくならないので節約ができます。でこうやって移動させた時に、このね下の部分をあえて中にこうやって入れ込むんですよ。このね上下はそんなに揺れに関係してこないので、そんなに見た目に影響が出ないので、これだけでねだいぶ揺れてるように見えるので、あとはこのはみ出しのところを押すと、はい、これで節約したデフォーマーが完成です。これが一番最初のデフォーマー。これが次のデフォーマー。かなり大きくなっちゃってますよね。でか。でもこれだと高さが全然変わってないのがわかるでしょうか。これだとね結構ね多段の揺れを作るときに管理が楽なのと、あんまりねぐわーって大きくならずに済むので、ぜひぜひやってみてください。さあ2つ目の横髪の揺れも作ります。横髪の揺れもできました。4段で作りました。よいしょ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 めちゃめちゃ動くやんっていう。はい、そしたら次後ろ髪の揺れを作ります。もう基本は全て一緒ですね。1段目を作って、1段目のデフォーマーをコピーして、コピーしたパラメータを消して中に入れ込んで、ちょっと拡大してはみ出しをなくして、次のパラメータを作って動きをつける。白髪はね2段ぐらいでいいと思います。よし、後ろ髪も揺れ付け終わりました。そしたら次イヤリングの揺れをつけていきます。イヤリングはですね回転デフォーマーというのを使います。まずイヤリングの回転でまたコントロールでしながら、このねお魚のお花の部分になるようにして、これでこうやってね動かすと綺麗にね回転することができます。これをまず1個目として、次に今作った回転デフォーマーとこのねチェーンの部分を選択して2個目の回転を作ります。でこれにパラメータをつけることによって今度はここから動かすことができます。でこれをつなげるとねこんな感じでこちらもぬるぬると動かすことができます。でこっちにもね同じようにすぐにつけるのめんどくさいので、今作ったデフォーマーを丸々コピーしてこちらに送ってしまいましょう。これでこのままこうやって動かすことが
できます。ちょっと待ってね、この顔にかかっちゃうのか。こういう時はですね、どうするかっていうと、この肌のレイヤーをコピーして、このかぶりたくないところにまずクリッピングします。でその後にマスクを反転をすると、こんな感じで内側に入るようになるので、さっきみたいにね、顔の前に来ることがないです。うまくね、マスクの反転とクリッピングマスクを使って揺れを作っていきます。これはね、小物2のところに一緒につけてしまいましょう。よいしょ。で魚の影がね、ここにかぶると違和感があるので、ちょっと上座にしときましょう。 OK。 さあ次は紐の揺れです。同じくやります。よーし、紐の揺れができました。そしたら次、服のね、揺れを作っていきます。服の揺れがね、ちょっとくせ者でどうしようかちょっと悩んでるんですけど、とりあえずまず大まかな動きをつけた後に、今度同じレイヤーに上下の動きをつけましょうか。できた。上下の動きを作りました。今何をしたかっていうと、まず左右の動きを作って、次に上下の動きを作って、ここをちょっと待ってね、ここをちょっとこうやって立体的にするために上に上げましょう。で、私は今ショートカットキーを使ったので早かったんですけど、このモデリングパラメータの4隅の形状自動生成、ここをこの上半身の曲面で使うことによって、今ね、上下左右で作った動きが自動的にね、斜めにも適用されるようになるので、こんな感じで綺麗に動くようになります。こんな感じでね、揺れるといいかなと思います。腕にもつけてしまいましょう。では一旦呼吸パラメーターに肩の動きをつけましょうか。こんな感じかな。で、袖の動きを作ります。できたー。人物の揺れが完成しましたので、次はお花の揺れを作っていきます。お花もこんな感じでワープデフォーマーと回転デフォーマーの組み合わせで揺れを作っていきます。すべてのね、花に別々のパラメータをつけるとちょっと管理が大変なので、だいたい3種類ぐらい作っておきます。で、ランダムになるようにその3種類のどれかにね、つけることによってうまくね、揺れを作っていきたいなと思っております。できたー。よし、すべての揺れがつけ終わりました。ちょっと揺れのね、確認をしてみましょうか。これで、この状態でランダムポーズ B というのをやってみましょう。いきます。うわ気持ち悪い超ランダムに動いてます今これね、今ね、すごいランダムに動きすぎて気持ち悪いですけど、これをうまく制御することによってこう綺麗なね、揺れを作っていきたいなと思っております。あ、そうだ、最後に呼吸パラメータつけるの忘れてた。で、ちょっと頭が変形しちゃうことに気づいたので、首動かさないけど首のレイヤーを作りましょう。よし、できたー。で、普通はね、この髪の毛の揺れに物理演算をつけていくんですけれども、今回はね、手動で動かすので物理演算はつけません。ということで、このままアニメーションファイルを作りたいと思います。まずアニメーションを選択して、このプロジェクトのこのね、黒猫っていう曲なので黒猫っていう名前なんですけど、黒猫の、モデルファイルをここに開いて、で、ムービーにします。よし、OK。でかーいで、このね、サイズをどうしようかな。A4 サイズぐらいありゃいいかな。ちょっと読み込むの大変かもしれないけど、A4 サイズぐらいありゃなんとかなるっしょということで A4 サイズぐらいにしておいてスクショをします。よいしょ。OK。こんな感じでうまく配置したら、ちょっと待ってね、眉毛の色変えるの忘れてたな。眉毛の色変えましょう。これ後からね、こんな感じで変えることもできるので、Photoshop に戻って眉毛の色を変えましょう。うっかり忘れておったでござるよ。
透明度も70ぐらいにしておきましょう。ゲイ。もう一回修正後の P3 ファイルをぶち込んで、取り込むモデルを選択してください。で、黒猫 PSD を差し替えってすると、はい、眉毛がいい感じになりました。でこんな感じでね、モデルファイルを変更するとアニメーションファイルも自動的に変更されるので、これでいきたいと思います。アニメーションの基本的な動き、使い方なんですけれども、まずここのバーを動かすことでアニメーションを再生できます。で、アニメーションつけたいところにまずバーを合わせて、でここのねパラメータを動かすとこんな感じでボタンがつきます。例えばこんな感じで交互にバーを動かして再生してみるとこんな感じでこんな感じでね、前髪が動きました。これを繰り返すことによってアニメーションをつけていきます。で、今すごいめっちゃ動くやんみたいな、動きすぎやってなった場合はここにグラフエディタっていうボタンがあるんですけど、ここを押すとねこんな感じでさっきの動きがグラフになって現れます。でこれを例えばこうやってドラッグしてこんな感じで間を狭めることによってこんな感じで幅を狭めて動きを小さくすることができます。逆もできます。もちろんこれを大きくすることも可能です。このねグラフエディタとこっちの次のドープシート、こっちのね元のやつはドープシートって言うんですけど、この2つをうまく使い分けてアニメーションをつけていきたいと思います。さあ髪の毛を色をつけていくよ。でちょっとループアニメーションにしたいので、だいたい10秒ぐらいかな、10秒ぐらい尺を取っておいて、だいたい1秒間隔で入れるようにします。まずはね、同じタイミングで全ての揺れが動くようにで、スタートにこれをずらしていきます。さあこれでどうなるかっていうとこうなります。ほら髪の毛がいい感じに入れるようになりました。たったこれだけです。簡単でしょ。でこのね前髪の跳ねた部分はちょっとさらに動きをずらしていきます。ちょっとあれかな、でかすぎるかな。よいしょ、こんな感じかな。おー、入れた OK です。横の髪をやります。基本は全く一緒です。で前髪の揺れに比べて横髪の揺れは多分スパンが長くなるので 1.5 倍ぐらいでしょう。よし、でちょっと揺れすぎてるので、細い髪の場合は手先の揺れを大きくするといい感じになるかな。こんなもんかしらね。こんなもんですかね。よし、髪の毛の揺れができた。こんなもんかな。さあ、ちょっと花が動きすぎなので縮小しましょうね。こんなもんかな。よし、そしたらうまくループアニメにしたいんだけど、どこで切ったらいいループになるかがわからんのよね。わかんねえ。呼吸を入れるの忘れてた。こんなもんかな。そしたら瞬きをつけよう。よいしょ。やっぱ顔が動かないのちょっと不自然だな。顔動かすか。
ちょっとね X の動きをつけました。これでちょっと顔動かした方が多分自然になると思うので、やっぱ自然だ自然だ。やっぱまばたき入れると変わるな。まばたきを何箇所かに入れてみました。おー、生きてる生きてる。眉毛も動かしたくなっちゃった。やばい、動かしたい病が。おー、動いてる。でちょっとね動きがキャピキャピすぎるからもっと動きをもっとゆっくりにしたい。おー、動いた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 。ちょっと一旦ここに曲を入れてみてどういう見え方するか見てみよう。よいしょ。おー、うるさいうるさい。こんな感じにしたいなと思って。